台風が来るときに市長が不在であったという大きい課題があったと思うんで、課題認識もないんですが、どのように受け止められているのか。松崎危機管理課。今、山出議員がおっしゃられた通りなんですけれども、それは昨年の9月議会でご説明をさせていただきました課題として認識しております。石原市長。当時もご説明をしましたが、言いがかりはやめてください。必要なタイミングで戻ってきてます。その点を無視して主張を続けられるんですが、前日の夕方に帰ってきてますよ。その前に市外に出てた、間に合うように帰ってきてます。夜時点ではここで待機してます。で、実際危機管理官とも連絡を取ってます。どこに問題があったとおっしゃるんですか。勝手な思い込みで問題発言をするのはやめてください。18日の18時31分には暴風警報発令と同時に災害対策本部が設置されております。市長はいらっしゃらなかった。9月18日は千葉県九十九里浜にてトライアスロンの出場されていた問題が起きているではないですか。災害対策本部設置された時にじゃあ続けてください。いいですか。はい。災害対策本部は本部長が設置するものであり、いらっしゃらなかったということは大きな問題であると思いますし、代行する方は決められていなかったという問題もあります。問題としない執行部についてももう一度お伺いしたいと思います。本来私のプライベートをこの場で話すべきではないんですが、言及がありましたので、一つ詳細をお伝えします。トライアスロンのレースは午前から始まって昼には終わってます。で、当日の夕方にここに帰ってきてるんです。何が問題があるんです。これが事実誤認のまず一つ。そしてもう一つ。代行代理を立てなかったと。決めてなかったという言い方をされるんですが、それも昨年説明しますよ。決まってるんです。序列として。省の次は副省。で、次に言えば危機管理官。これはあらゆる行政組織の常識です。知らないんですか。権限が順番に並んでるんです。決まってます。認識を改めてください。その上で、代理を立てるか立てないかは、コミュニケーションを取れる環境が担保できているので、当然ですが、私の権限は残ったままです。誰かに渡す必要がないので、代理を立てていません。これが行政の常識です。当たり前のことを理解せぬまま質問されないでください。恥ずかしいです。山本和弘委員。山根議員に同感してですね、危機管理官が課題としてないと言われたことについて質問をさせていただきます。土曜日の夜が山場だったかと思いますけど、自分らはもう地域で自主防災で避難活動をしておるのに、市長はこの時おらんかったんだと。俺はトップで危機管理大丈夫なんかなというふうにもう痛切に感じました。消防団からこんなんでええんかいうのがあります。夜の12時過ぎに出動命令が出たんです。やっぱりトップがおらない。そこに危機管理の問題があるんじゃないかというふうに私は思うんですけど、危機管理官課題じゃないと言われたんですが、訂正されませんか。どうでしょう。石原市長。先ほど申し上げたばっかりなんですけども、土曜の夜が山場ではありません。月曜日の午前中にかけてです。事実誤認が鼻を出しいです。誤った認識に基づいて物を述べないようにしてください。その上で、人の話はちゃんと聞いてください、真面目に。失礼です。どうしよう、態度が許されるんです。和弘委員さん。死後は突進力です。おすみません。で、これも昨年の12月の段階で説明をしていますが、必要な措置は講じています。金曜日時点。そのステージにおいてどういう対応をすべきか、全部想定して準備してあります。どこにどのような落ち度があったというのか、抽象的な批判はやめてください。誹謗中傷です。先ほど消防団のですね、出動が12時にあったという件なんですけれども、これは消防団本体が決められまして、市長がいたとかいなかったとかという関連は全くございません。幹部の方がお話をして、一番危なくない12時ぐらいの待機でどうかというふうに決定をしたという私どもは聞いております。さらには早かったんじゃないかという話が消防団の中であって、消防団幹部が各方面隊にお詫びをしたという顛末も私どもとしては報告をしております。ですので、事実と認識が一致されてないんではないかというふうに今、私としては感じております。他に質疑はありませんか。山田委員。この件についていろいろ発言がありました。一番危機管理の対応が必要な時に個人的なプライベートの活動を入れ、市民の命が関わる災害対応をしっかりとする危機管理意識が欠けている状況が一番ここの課題となるべきではないかと
私は受け止めております。あの時に、簡潔に、山根さん、はい簡潔に発言をお願いいたします。はい。石丸市長。ここ質疑する場なんで、ベラベラと感想を述べないでください。執行部は事実を積み上げ、問題がなかったと説明をしました。どこに問題があったのか、単なる感想、気持ちではなく、どこに不備があったのか、指摘が一切ありません。あるなら、どこが問題だったのか言わなければなりません。それが議員としての仕事です。バカなことはないので、バカという言葉はいけないです。問題ないです。聞いてください。馬鹿げたことがないので、馬鹿げたら許す。読んでたのをちょっと書いてください。では、稚拙な想像、トランプを特に。どこまでがいいですか？わかりました。では、できるだけ避けてお話しするならば、根拠のない言いがかりはやめてください。これで。